大震災の時、アパート住まいの知り合いが、断水になったため近くの親戚宅へ避難しました。その時は断水していて気がつかなかったのですが、地震で洗濯機が大きく揺れたため、水道から洗濯機へ繋いだホースが外れてしまいました。そして不在中に、水道が復旧、部屋中、水浸しになってしまいました。さらにその水が下の階まで落ちていき、大変な被害になりました。幸い、被害については火災保険で賠償できたそうですが、皆さんも避難するときは、電気のブレーカーだけでなく、水道の元栓を閉めることもお忘れなく。